今日はね、スマタ川へ来てます。まあ、小さい流れですけどね。栗城川の出会いですね。出会いからちょっと上がってきました。まあ、新緑が綺麗ですよね。風が強いですけど、天気はいいです。はい、こんなところに来てます。全然当たりもへったくれもありません。まあ、こんなところですね。はい。旧道ですね。これ朝日トンネルの外側になりますよね。こんなところ来てます。全然魚の気配はありません。以上です。